大したこんばんはりです。今回は魔女の家 MV というゲームをねやっていきたいなと思います。僕がねこのてか僕はこのゲーム初見じゃないんだよ。あのね8年ぐらい前になんかでねなんかゆっくり実況見たことあるんだよな魔女の家の。でリメイク版の魔女の家は知らないんでまあ実質初見ということで、まあ、8年の時を経て魔女の家やっていきたいなと思います。じゃあ初めからいきましょう。あ、難易度を選択してください。難易度とかあんの？何これ、まだ選択できない。ノーマルをクリアできたらみたいな。え？まあ、ノーマルでいいでしょ。ノーマル、はい。ノーマルでいいよ。え、リメイク前ってあったっけ？こんな要素。ってわけだ、この子が、何ちゃんだっけ？かわいいな。矢印で移動。Z で調べる。メニュー。シフトでダッシュ。シフトでダッシュか。オッケー。あ、オッケー。出し、おい、びっくりした。黒猫？なんだこいつ。気がついた？あ、黒猫に話しかけるとセーブみたいなのないっけ？なにこれ？あ、こっから帰ることができないみたいな？恐ろしく巨大なバラが道を塞いでいる。これ魔女の仕業なんじゃなかったっけ？確か。なにこれ？錆びついた刃物が落ちている。持ってこう。マチェットを手に入れた。ナイフ的な？アイテムは自動で使用されません。対象物に接してメニュー画面からアイテムを使用してください。また中に持っていただけ効果のあるアイテムもあります。アイテムの説明を参考にしてください。了解です。じゃあこれで、切れないの？バラを切る。歯が立たない。じゃあ全然ダメじゃん。研がないとダメみたいな感じ。でもこのマチェットは絶対必要だよね。あれ？黒猫いなくね？黒猫いなくね？でもなってんだけど。だから風の音うるさいな。台風か？小さなバラが道を塞いでると。じゃあマチェットじゃね？あ、切れたっぽいね。通れるようになった。マチェットは壊れてしまった。脆すぎる。お、光が差し込んでる。あ、黒猫いる。あれ？どうしたの？どうした？ふーん。鼻が出口を塞いじゃって出られないんだ。お、え、開いたの？入ってみたら、本当に？どうせここから出られないんだし。あ、で、この黒猫に話しかけるとセーブができるみたいな感じね。なるほどね。じゃあ入ってみようか。お願いしまーす。失礼します。暗、え？青鬼みたいに横にはいけないみたいな。え、怖い。は？あ、そうだ。え、グロい！そうだ、魔女の家ってこういう初見殺しが多いゲームなんだった。忘れてたー。そうだよ、これが魔女の家だよ。ただ、グロくね？なんか潰れた後なんかぐちゃーってなってたよ。大丈夫あれ？この赤いやつを踏むとダメなんだっけ？こうか。私の部屋までおいで。イブみたいなんか。この子はキキ、違う、なんて言うんだろう。ビオラっていうらしい。年13。レベルみたいな感じで年齢書くじゃん。どうやって行くんだ？あ、部屋変わってる。いや、面白そうだから、ついてきちゃった。ところで今、どっから出てきたの？あ、ほんとだ、扉ない！ないじゃん。怖い。作業台のようにハサミがある。もう持ってこうぜ。鎖に繋がれて持ち出せそうにない。その鎖をハサミできるんじゃないの？何も入ってないと。鍵がかかってる。なるほどね。バラがあるね。バラかな？バラ好きすぎでしょ、魔女さん。魔女が確か閉じ込めてんだよな。何これ？大きなテディベアがカゴの中に入っている。わずかに隙間がある。その隙間に何か入れるんじゃない？時計の男は、時計の針は丁寧に時を刻んでいる。なるほどね。あ、ちっちゃいテディベアじゃないこれ。テディベアを取る。手に入れた。はーい。怖いよー。プレゼントが落ちていると。家が元の姿に戻るとき開くと書かれている。バラの花が飾られている。魔女の日記。やっぱ魔女なんだ。読もう。私は病気だから誰も私と遊んでくれなかった。お父さんもお母さんも私を愛してくれなかった。へえ。明かりはつかない。なるほどね。電池切れと。
これなんか突然びっくり要素とかないっけこれ。まあ一応セーブしようか。こっちは確か開かないんだっけ。あ、じゃああのテディベアのところにちっちゃいテディベア入れるんじゃね。多分そうだと思う。わずかに隙間があるので、持ち物でテディベア。手足が突っかかってカゴの中に入らない。じゃあさあ、切ればいいんじゃね手足。え、そういうゲーム？だってハサミあるもんね、都合よくね。持ち合わせないんでしょ？手足切るの？逆に手足だけ持ってく。手足を切り落とす。ひえー。うわ。切れ味いいな。テレビアンの手足を切り落とした。血がついてるよ！大丈夫？あ。ごめんなさい。セーブ。怖いよ。入るかな？はい。カゴに押し込んだ。どっかで仮の開く音がした。待ってー！やめて！あっ！本当にやめて、マジで。あああどうすんだあれ。逃げれるところあった？待って、想像以上に怖いな。こんな怖かったっけこのゲーム。え、あれどうした僕。あれこれどうするんだっけ。テレビ屋に押し込んだ。あ、まだ押し込んでないのか。待って、え、これどうすんだ。一回ここに来てみるか。待って、汗がやべえ。押し込んで、鍵開く音がして、ズッて動いて、こちらに来るので、ダッシュに逃げる。やめてね。はい！あ、もう大丈夫？もう大丈夫だね。はい、セーブー。セーブ、マジ大事です、このゲーム。で、ここ、え？あ、僕が落としたって感じ？持っていくって何？持ってく一応。ドアが開いた。何これ。食事どころみたいな、あ、動く。毒味をしろ。毒味って忍者み、なんか殿様、え？あ、こんなとこにドアあったっけ？なんか殿様がどうのこうのみたいなやつ。殿様がご飯食べる前にお前が毒味しろっつって毒味するやつ？頭蓋骨をかたどった器に変な色のスープが入っている。これ飲んだら死ぬんじゃね？飲んでみるよ。本当に？え、なんで？え、なんで2回聞くの？飲んでみようよ。もしかしたら美味しいかも。あっ！うまい！ビオラは毒を受けた。どっかで鍵の、え？鍵の開く音がした。あ、ダッシュできない。うわ、グロくね？このゲーム。まあ、そうだよね。ということは何か攻略法があるのかもしれぬな。で、テディベアの足を持っていこうと。念のためね。で、毒味をしろって書いてるんでしょ？なんだっけ、これ。このゲーム、昔見たことあるんだよ、ゆっくり実況で。誰のか忘れたけど。コックは忙しい。手を貸してあれ。テディベアの手足を持ってますと。そういうことでしょ。大きな暖炉がある。え、覗いて、え、やめて。ちょっと待って。一回画面隠すわ。中は素だらけ何もない。本当に？こっからなんか出てきたり？やめてね。ゴキブリじゃん。汚っ。こんなとこで、料理してんの？何これ。貴族の食卓という本がある。読もう。昔の話になるが、支配階級や富裕層の人々は銀製の食器を好んで使っていた。手入れの大変な銀製の食器を使うことで、使用人を雇える経済力を世間に示したのである。へぇ。また、銀食器は毒に反応しているのがこのため、毒殺の防止にも、そうなんだ。じゃあ、銀と食器を手に入ればいいんじゃない？で、これに、見えない何かがいる。話しかけよう。ああ、忙しい、忙しい。
え？これね、何もしないわ。で、ここで持ち物ないテレビ屋の手足。これでしょ。ああ、ありがとう。ちょうど手が足りなかったんだ。俺にこれをやるよ。銀の鍵。これさ、鍵使うんじゃなくてさ、スープにぶち込むんじゃねえの？えいって。その鍵、スープを飲んだら鍵が開くんだよ。だから、この銀の鍵を、鍵で食器を叩く。なにこれ？いい音がする。遊び心もありますよと。なんかこれでしょ？スープの中にいた鍵が黒変色した。あ、黒変色するんだ。今なんか、暖炉の中からなんか逃げなかった？もうなんか、あれ、コックいなくなってる。傷だけのまな板がある。何を切ってたんだ、あいつ。まな板を切ろうとしてたのかな？ドアが開いた。黒猫さーん。なんかいるよ。かわいいね。黒猫がいないよ。いた。猫の置物がある。え？なんちゃって。なんだお前。遊びじゃねえんだぞ、こっちは。暗。何これ。え、怖い。雲は目が悪い。色まではわからないだろう。これ大事だね。雲は目が悪い。そうなの？虫好きだけど知らないよ、それ。樽の中にロープが入っている。持っとこう。これいろんな樽にロープ入ってるみたいないよね。なんかこの樽だけ光ってたよね。これもか。何も入ってない。蜘蛛の巣が張ったボロボロの棚がある。特に何も入ってない。蜘蛛の巣で思い出したんだけど、最近、僕の家に入ってきたアブが蜘蛛の巣に引っかかって、もがいてた。で、蜘蛛の巣から脱出したアブを、母親が、あとこの先は何も言いません。蜘蛛の巣に金色の羽の蝶が引っかかっている。いや、取らない方がいいでしょ。色までは分かんないって言ったから、多分別の蝶を入れるんじゃね？え、でもそしたら、まあ別の蝶がまた乗ってきそうだけど。こいつ何？は？襲ってこないよね。少し動いたような気ができませんだろうか。え、追っかけはマジでやめてね。なんか光ってんじゃん。魔女の家2。いや、4、1から読もうぜ。1。読もう。魔女の家の扉は鍵では開かない。何かが鍵になってる。あ、そうなんだ。いいこと知ったじゃん、これ。読もう。魔女には魔女の力によって姿形を変える。そうなんだ。笑い話という本がある。昔々、ある金持ちの男が大きな宝物を手押し車で運んでいました。森は森の中、あ、違う。ちょっと待って、てかさ、ツイキャスとツイッチで同時配信してるって言ってねえじゃん。時間かかってしまいました。あ、ちょっと待って、何も読んでない、何も読んでない、何も読んでない。長いよ。なんか笑ってるし、ちょっと僕が、何笑ってんの？あ、笑い話って本だからね。ごめん、ちょっと今配信の設定してたわ。笑い話って本がある。あれ？読めない？うわ、飛ばしちゃった！やべえ！ちょっと、やべえ！飛ばしちゃった！うわ、やらかしたんだけど。うわ、マジか、読みたかったな。ちょっと、編集時に読もう。ゆっくり読むわ。この話をじっくり読めます。昔々、ある金持ちの男は大きな宝物を手押し車で運んでいました。車は森の中で壊れていましたが、そこへ狩人と犬が通りかかりました。金持ちの男は狩人に手押し車を見張ってくれるよう頼み、狩人はこれを承知しました。金持ちの男は代わりの車を呼びに行きました。その間、狩人は宝物を見張っていました。やがて夜になり、狩人は家にいる老齢の母親のことが心配になりました。そこで狩人は犬に手押し車を見張りを言いつけて母の様子を見に家に帰りました。金持ちの男が戻ってくると、犬が手押し車の番をしていたので、金持ちの男は犬の主人への褒美として銀貨を犬に加えさせてやりました。犬は家まで走っていき、狩人に銀貨を渡しました。それを見た狩人は怒り狂いました。手押し車の番をさせていたのに、お前はそこから銀貨を盗んだんだな。狩人は犬を怒られました。で、わっはっはーって感じですね。結構胸くさ悪い話でした。読まなきゃよかった。古い新聞記事の切り抜きが挟まっている。読もう。ペケガツペケ日、ペキペキペキ区にいて、ペキペキさんが、ペキペキさん宅が全焼。焼け跡からペキペキさんとその妻ペキペキさんの遺体が発見された。遺体には刺し傷があり、何者かが二人を殺害後、建物に火を放ったと。やば。また事件後、ペキペキさんの一人娘でエレン・イエが、当時7歳が行方不明になっており、警察は、え？警察は？何この子。
見えない何者かがいる。話しかけよう。ああ、本の整理がうまくいかないや。何か縛るものないかな。そんなあなたにはこれです。ロープ。今ならなんと800円で売ります。あげます、これ。あ、それ、くれるの？あげよう。ありがとう。これあげる。読むと死ぬ本。ええー。一回さ、セーブして実際に読んだらどうなるのか、みたいなやってみる。うん。え？これ絶対何回買った後に、バーってくるよ。あれ？あ、あ！Z ボタン押したらなんかなった。まあ分かってたけどね、ぶっちゃけ。お、お、いってらっしゃい。いってらっしゃい。今日もお疲れさん。じゃ実際に読んでみようか。持ち物、読む年の本。読もう。なんで死ぬのこれ読んだら。眠くなってきたね。あ、目が充血してる。なんで、なんでそうなる？なんでそうなる？えげつな。まあでも読むと死ぬ本読んだら死ぬのは分かったわ。で、こっちに行きましょうと。鍵がかかってる。ドアに地図が何か書いてある。蝶を救え。え？蝶を救えつったってなぁ。じゃあ蝶を救ってみるよ。蝶を手に入れた。何もかかってない。じゃあさよなら。追っかけはやめてね。開かない。ああ、ごめんなさい。だから、グロいってこのゲームいちいち。こんなグロかったっけ？やっぱ、蝶はダメだね。あの、読むと死ぬ本をどうにかしないとダメだ。ここ行ったっけ？あ、行ってないわね。そうだな、わね。これ何？青色の蝶入れるんじゃね？持ってこう。ガラスケースは頑丈外れそうにない。ビオラちゃん、ピン、あの、パンチだよ、パンチ。ん？はい。白猫の絵、あ、かわいいね。クフォのすごすぎだよー。あー、わかりました。この埋まってる隙間に、この読むと死ぬ本をはめ込むと、そういうことでしょ。読まない。本を差し込む。本を差し込んだ。はい。ガラスケースが外れる音。いいね。こんな絵あったっけ？何？何？ニヤニヤしてこちら見ている？音な。うわあ！うわあ！危ねえ！あ、危ねえ！すげえ、これ初見だけど、すごくない？すげえ！もういないよね。あれ、避けれたのすごいでしょ？持ってこう。あー、危ねえ！セーブ、セーブ。あれ、なんかあんまり復活してない、こいつ。これで、取らない、あれ違うな。持ち物は蝶の模型。あ、違う？あ、一回取って、で、色まではわからないって言ってたから、蝶の模型をクモさんに引っ掛ける。そういうことでしょ。あ、え？びっくりした。ちょ、やめた、マジで。ん？あ、蝶逃がしてあげたの？壁のな外へとすり抜けていった。あの蝶も建物じゃねえじゃねえか、じゃあ。黒猫さん、あれ黒猫がいない、あれん？ん？あ、え？あ、え？ロープを、え？縛っ、あ、首吊りに使ってんの？苦しかった？あ。あ。え、なんか赤いのがすごい。天気であることを祈るしかないですね。ドアが開いた。黒猫さん？何これ？枕？ちょっと修学旅行で枕投げしめっちゃしまくったみたいな。いやあ。よし。ちょっと休憩。ああ、ちょっと待って。ちょっと休憩しよう、ここで。落ち着く。何？うわあ、え？いや、初見殺しが過ぎるだろ、今のは。今のは初見殺しが過ぎるだろ。やば。まあ、一回起きるのね。シュン。待って、慎重に行こう。はっ、はっ、あー、むずっ。え、これどうやって起きるんだ？ナイフが来る前に、
もう行くみたいな感じ。ただそうだな。あれ余計ななくね、だって。シュン。急げ。いや、無理だな。ちょっと待って。シュン。左右だ。左右。左右だ、これ。了解。左右。うまい。あ、黒猫いる。いや、それはこの家ってね、魔女の家なんだよ。知ってる。知ってた？あ、そう。ありがとう、でも教えてくれて。帰りだ！かわいい。え？あ、なんか壁になんかあるわ。壁紙みたい。壁紙じゃねえや。メモみたいな。うなずこう。あ！カエルがついてきた。よかったー。カエルは、好きって？正直言っていい？僕、カエルあんま好きじゃない、ちなみに。イラストとかは見るのは好きなんだけど、カエルね。現実のカエルあんま好きじゃない。カエルって両生類だっけ？もう両生類あんま好きじゃねえんだよな。ウーパールーパーとかさ。あんま好きじゃない。え？小さな橋がある。遠くを見よう。レバーのようなものが見えるので、橋を見る。片足分の横幅しかない。体重をかければ今すぐ、今にも崩れてしまうそうだ。いやでも、カイジはこれ渡ったしな。でも僕にはなんと、カエルちゃんがいます。マイコのカエル、自分の家を探している。これ渡らせよ。行け、カエル。まだ出番だ。一歩がでかすぎるっぴ。仮の開くことがした。偉いよ。いいね。じゃあ前の今日からお前はケロだ。よろしくな。ドアが開いた。ほう。紅茶の瓶やお菓子の缶が並べられている。固定されてくださいね。大きな貝が飾られて、絵の下にスイッチがついている。え？押してみる？は？うん、みんな消えた。絵が動くよ。なんだこれ。なんか僕やっちゃいけないことした？鏡合わせにしろ。うわぁ。あれだ。めんどくせえやつだ、多分。これケーキをじゃあ、固定されてんの？じゃあこれ置かなきゃいけないんだな、多分。まあ、カエルをここに置かせて、この絵も押して、あ、違うくね？あ、わかった。鏡合わせだから、こうなんじゃないかと。これをもう一回押して、こうでしょ？あ、これで鏡合わせだ。でも、肝心のイチゴのショートケーキがなくねって話なんですよね。はい。え、イチゴのショートケーキどうすんの？持ってるっけ？持ってないよね。あ、ケーキは一皿余ってる。ケーキを取ろう。ケーキ食べれるこれ。あ、食べれねえよ。ちゃんと固定する用のあれじゃん。で、鏡合わせにしなきゃだから、固定、これも固定されてんのか。で、これを動かさなきゃなんないってこと？バラがあるよ。持ってこう。これをこうして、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 鏡合わせだから、これを、ここに置いて、え？かじってたよ。このショートケーキを、何も書かれてない。このショートケーキを、ここに置いて、あ、いいんじゃない？で、ここに、カエルを、ここに座らせて、これだな。これが、むずそうだな。固定されて動かせないの？じゃあこれ動かすんだ。並び替える。ちげえな。違う。あ、違う。これ、待って。あ、めんどくせえ、これ。これ、めんどくせえな。まあ、これであって、あ、これ、でいいんじゃない？なんかまだ間違ってんのある？鏡合わせにしたんじゃない？
したよ。もう何が間違ってる？バラ？あ、これバラが一輪足りないみたいな。あー、そういうことだ、多分。え？え？何が違う？鏡合わせにしたよ。あ、壁紙剥がす。うわー、そういうことか。これも含んでるんだ。どっかで鍵の開く音がした。なーるほどー。え、あ、そうだ、カエルちゃん。そうだ、そうだ。ごめんね。よし、行こうか。ドアが開いた。これは？次のドアをくぐったらば、その次のドアまでよそ見をしてはいけない。どういうこと？魔女の日記読もう。お父さんもお母さんも私を愛してくれなかった。だから、だから許した。それからずっとこの家にいるの。よそ見はしてはいけない？湿気に行こう。あ、オッケー。は？え？え？なんで？あ、怖い！待って、怖い！さあ、どうしよう！なんで？ああ！は？多分、右に避けたから、左かな？まあ、横に避けたからダメだったのかな？え、待って、これもしかして。Oh! My! God! Oh my God ですわ！うわ、こっから、うわー、セーブ！うわー！うわー！うわ、マジ？一番めんどくさいやつじゃん。で、一回、外に出よう。あー、ごめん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 。二回目だ。ごめんごめん、忘れてた忘れてた。のりのこさん、ありがとうございます。いつも。待って、他の部屋行ってなくね？行ったっけ？あ、ここがカエルの部屋か。あ、で、ここが橋か。もう行ったわ。ふぃー。なんか暗くね？こんな暗かったっけ？で、よそ見したらいけないのね。じゃあ、つけよ。はいー。もう大丈夫。もう大丈夫？本当に？もう勘弁してくださいよ、陣内さん。陣内って誰？陣内智則？あそこも巨像ってこと？巨像ってどういうこと？巨像って、うつろに像って書いて巨像？ここもダメなんだ。どこまでじゃあ。いや、あれとか、本当に？やつは腹を空かせている。もう横に動いていい？シュン。よし。ん？扉の向こうに何かいる。耳を当てる？何か大きいものが地面を這いずった音がしてる。扉を見る？扉は手のひらほどの大きな覗き穴がついている。覗き窓からの、待って、怖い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 。ぬめぬめと黒光りした鱗が見える。ヘビ？え、これもしかしてさ。え？もしかして。いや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 、ちょっと待ってください。ちょっと待ってくださいよ。ここまで苦楽を共にしてきた仲間じゃないですか。え？てかこれ体力っていうゲージ何なの？このゲーム体力僕そもねえじゃないか。ワンパンなんだから。カエルを窓から入れる。まずは、扉開けよう。本当に開けよう。扉開けてーらー。あ、行って。まあそうだよね。じゃあ、カエルちゃんは、ここで、お別れかな。じゃあ、さよなら。カエルは嫌がっている。じゃあやめるよ。嫌がってるんならさ、やめるしかないじゃん。と言ってもね。はい。ごめんね。
覗き窓から無理やり押し込んだ。ひどビオラちゃん。人間じゃないお前。あれ？え？何も聞こえない。何もいない。本当に？開けるよ。え？何もいない。何もいない。大きな亀裂がある。地面は湿っていて少し生臭い。一番グロいやつじゃん。あ、カエル！ごめん！今カエルいたよな。え、まだいたらどうしよう。あ、ごめんなさい。僕はあの子のこと知らないです。もうカエル嫌いだし。あ、なんか動かなかった今。首が動いたような気がする。猫の像がある。あれ？なんちゃって。ちょっと、無視しないでよ。僕は無視したら、自分が困るだけなんだけど、ね、あ、お前、首回りすぎだろ。首が動いたような気がする。気がするじゃないだろ。もう全然、もうぐるぐる360度動いてたけどね。暗っ。片目を閉じるのがいい。今閉じてるよ。片目閉じてる。うん、怖っ！なんだこれ。怖いって！え？いや、こいつ怖いから無理だな。大きく開かれた口の絵が描かれている。はってするほどの小さな穴が開いている。進んでみる？え？何の音？あ、つら。つながれた。でもいつまで片目つぶってればいいの？え？片目を閉じるのがいい。だからいつまで閉じてればいいのこれ。まだなんかあるとか？え？開かれた目が壁に描かれている。横は何もないでしょ？開かれた、え？片目？だから、いい加減、なんか僕ずっと左目閉じてるんだけど、左目が痛くなってきた。いそ、え、これなんか立体視とかそういう感じ？だっけ？え、僕全然覚えてねえんだな、魔女の家。もう8年前だからな、見たの。片目を閉じるのがいい。え？もう本当に見たっけ？まあ、リメイク版だからちょっと変わってたかもしれないけど。さっきここ入ってダメだったんだよな。え、じゃあ開いてるところ入ってみる？大きく開かれた口の絵。ちょっとじゃあ入ってみよう。待って、こいつ怖そう。待って、いつまで片目閉じてればいいんだ。はぁー。え、じゃあ最後、だからこれもう投げやりだけど、一番左のやつ行くしかねえよな。ここかな？ここじゃなかったら困るんだけどね。はあ！痛すぎー！待って。もう片目つかんできた。多分これ、実際に片目潰れるんじゃないな、これ。多分違うな。この猫がなんか関係してるとか？お前か？猫の像がある。ん？待って、積んだかもしれん。だから積んでるかもしれん、今。片目を閉じるのがいい。片目？なんかで片目を開けるみたいな、閉じるみたいな。手紙。あ、手紙なんかあるんだけど、何これ。遊びに行くのは構わ、待って、ここで読むものじゃないな。これスタートで読むものだな。遊びに行くのは構わないが、あまり森の奥には近づかないようにな。早く帰ってくるように。あれ？ここでもんじゃなくて全然お父さんからの手紙だったんだけど。あれ？え？あー、わかったー。これさ、こうじゃない？これで、片目を閉じてるように見えるみたいな。おー、ジーニアス。でも本当に？え、これ、天才じゃね？実際に片目を閉じてた僕はバカみたいじゃないですか。うわー、なるほどね。いや、明らかに罠すぎるでしょ。4つの部屋で音を鳴らせ。いや、この階は静かだね。もう静かなのが一番嫌だ。いや、もう明らかに怪しすぎるでしょ。楽譜は青い目が見つめている。
顔の形にくり抜かれたカボチャが置いてある。叩く。あまりに音はしない。トランプのカードが置いてある。12のカードには女王の絵が。あー待ってむずそう。13のカードに王様の絵が描かれてる。まあそうだね。え、あまりに音はしない。お、いい音がする。ここで一回いい音鳴らして、鏡がある。いや怖いよ。これはティーカップが置いてある。ふわふわタイムじゃん。あー神様をね、鳴らす。音鳴らした。オルゴールは12で鳴らせ。12って何？いや止めるよ。12で鳴らせって何？12は王女。びっくりしたなお前。ピエロ人間のびっくり箱だ。襲ってくんだよお前。魔女の日記読もう。それからこの家に遊びに来た友達みんな愛した。みんなこの家に食べさせた。あー、じゃあこのビオラちゃんも友達だったのかな。でもまだ足りない。え、食いしん坊だな。オルゴール鳴らすしかなくね。鳴らす。あ！いやシンプルに撃たれた。シンプルに撃たれたんだけど。あーオルゴール鳴らすのがダメだったんだ。じゃあびっくりした、撃たれたから。おおジーサス。おもちゃの銃を持った兵隊の人形がある。あー開くんだ。なるほどね。瞳の研究という本がある。瞳の色は人によって違うものである。特にこの地方の女性の瞳の色について以下のことが分かっている。彼女たちは髪の色によってそれぞれ瞳の色が異なる。髪の色は銀、黒、金、赤の4種類であり、瞳の色は茶、緑、青、赤。ちなみに僕のアイコンはあの金と赤です。銀色の髪の女性は赤い瞳、茶色の瞳の女性は金髪か赤髪のどちらかである。え、それだけ？え、じゃあ青は？じゃあ青は黒なんじゃない？青黒だね。茶色の瞳の女性は金髪か赤。え、じゃあ緑は？ちょこれメモるわ。スマホ。これ多分メモらないと僕クリアできません。茶目は金髪か赤髪のシャンクスと。ということは、これまで出てない黒は緑か青なんだな。黒は青か緑ですね。これが分かりました。じゃあビオラちゃんは茶色なのかな。多分お前が弾く必要はない。はい、分かりました。じゃあ一曲弾かせていただきます。大きなグランドピアノが流れ、楽譜には何も置かれていない。じゃあ一曲弾かせていただきます。曲名は猫踏んじゃった。食べられたー。キラーピアノすぎる。マリオよりひどいじゃんこんなん。マリオはさまだびっくりさせてくれるだけだからいいけどさ、これもう即死じゃん。とんでもない。鍵が上がってる。あれ、どういう実が何か書いてある。4つの部屋で音鳴らせ。じゃあここを先に攻略しないとダメなんだ。あ、青い目が見つめている。ちょっと待って、青ってことはさ、青い目ってことは黒ですね。黒。この人が見つめてるんじゃない？見つめ、ああ、わかった。ここだ。ん？白い髪が挟まっているのが見える。手を伸ばす。5000章を手に入れた。
あ、くそこやや。逃げます。あ、なるほどね。逃げ切れと。まあ、これが分かればまあ、簡単っすね。ここかな？頼みます。かかってこい。ういー。あ、早い！なにー！なにー！え、じゃあどうすんの？ここだな、絶対。かぼちゃの力借りるとか？あ、こ、あ、ドアあるわ。でも開かないよ？開くようになるのかな？五戦士。行くぜ。開くか？あ、わかった！こうだ！叩き壊す！天才。で、開く？開かない。他のやつはもう大丈夫だよね。お、いい音する。なんで叩き方変えたの？もうかぼちゃも襲ってこないでね。この五戦士をここで使うんじゃない？五戦士を戦ってた。いや、引かない引かない。あ、綺麗。ピアノが一人で演奏始めた。あ、花瓶が震えてネジを吐き出した。王様のネジ。でもさ、ちょっと待って。他にネジ持ってないの？これ、王様は違くない？ 12 のカード。だから12のネジで、回すと思うんだよな。はい、びっくりしたー。ま、あんまりだったけどね。あ、こっちも行けるんだ。あ、ここ初めて来たんだっけ？いや、一回来たことあるけど、ロードのあれで、あ、今のこっち向かなかった？12鳴らせって書いてあるよ。え？だから女王のネジを探さないといけないと思うんだよね。もうお前なんか持ってねえのかよ。一人で発見と黒剣が常時してくるかかないで、なんかいるんだけど。感動してる？普通になんかいるんだけど。12で鳴らせって書いてあるもんな。この13のネジを使うところがあるはずなんだじゃん。あ、怖っ。やめて。いるじゃん。はあ、なんで？あ、セーブ。映ってなくね。私は太陽でもあり、砂でもあり、鳥でもある。私とは何か。これ分かるよ。これ時計でしょ。これ簡単すぎでしょ。はい、時計正解だよね。これは分かりやすいよ。やった、女王のネジ。あ、気持ちになくなってる。まあ、絶対追ってくる。猫さん、あ、やべ、上書きしちゃった。これで、なんで僕スイカ何回か叩いたのに、なんか4回目ぐらい ?5 回目ぐらいで、なんで開いたんだろうね。これで女王のネジをはめる。これで大丈夫なはず。4つの部屋ってここも入ってる？これで兵隊は撃ってこないよね。一つ足りなくね？四つの部屋？あと一部屋あるっけ？どこ？あと一部屋。まだなんかあるっけ？あれ？時計しかない。この時計に入るみたいな？マリル君みたいに。あ、動かせる。じゃあ動かせるってことは何か意味があるの？違うな。こうで、ちょっと違う、落ち着いて。こうじゃね？
違うか。あれ？あれ違うのか。動かせなくなっちゃった。あれ動かせなくなっちゃったよ。後ろから見ても何もない。じゃあこれどうすんの？積んでるっぽいよね。あ、王様でじゃあ眠る。あ、音鳴った。四つ矢の音鳴らした。やった。じゃあこれでセーブして、びっくりした。大丈夫？足が折れてる。なんで？だからここでドアが開いたと。こんわすり泣いている。大丈夫？話しかけよう。私の指はどこにもないの。なくしちゃったの？それはなくすお前が悪いけどね、正直ね。探してきてあげるよ。暗い色のステンドグラスがある。なんかここだけ壁の色が違う。あ、なんか亀裂入ってる。イエーイ。何これ。魔女は言って読もう。病気は嫌、お外に出られないから。まあ僕も病気になって入院してお外に出られませんでしたね。誰も愛してくれないから、まあ、精神病なんですけど。明かりはつかない。え、指輪なくね？音不穏。指輪とかないよ。私の指輪。いや、なくしたお前が悪いだろう。純粋に。え？なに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 ？ここじゃないか。なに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 、な、な、なんの音？ここじゃないか。外か。あ、みんないない。こんなとこあったっけ？ん？たんのがある。覗いてみよう。あ、待って、怖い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 。やめて、床に穴が開いてる、鉄箸がかかっている。いや、降りてみようよ。大丈夫？なんか逃げたりってない？お、これ最初のとこじゃん。こっち？扉開けてー。すごい逃げたりってる。なんだこれ。何もしない、まずは。はい、締め方やばすぎー。何ここ。歩き、走れない。肋骨の下に箸が沿っている。持ってこう。金の箸。ここから先は進めないね。あ、進めた。骸骨の山。あ、なになになに、やめて。待って、これ金の箸で、待って。これ金の箸で、なめなんか探る。危険だ、わかった。じゃあ火を止めよう。見る。金属製なら随分使われている。匂い嗅いだらやばそうじゃね？匂い嗅いでみる？変な匂いがすると食欲がそそられない。蓋開けるのやばそう。木の足。蓋が開いてない。じゃあ開ける必要があるんじゃん。付近で蓋を掴んで開けた。何がある？探る。なんかある？何か足に引っかかった。豚の指輪。なんか見てるんだけど。やめて、見ないで。ストーカーですか？やめてください。通報しますよ。開かない。OK。びっくりー。は？じゃ、ここしかなくね。あ、なんか。あ、やべ、落ちちゃった。ごめん。だからそこにいるお前が悪いからね。金の足。金の足を戻す。
目の穴っぽくね。いや、ここ、あ、これセーブやばいな。なんだよ。やってんじゃねえ。はい、閉められたー。え、お、あ、あなた。いや、なんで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 、僕何もしてないですよ。僕何もしてないです。あなたに手貸したりじゃないですか、一回。え、え、なんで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 。もう、な、もう何もしたいっすよ。うわ、しんど、こっから？はい、うるさい。猫いない？猫。びっくりー、びっくりくりくりしましたよー。うるせえよ。データなんかねえよ。開かない。じゃあ、ここももちろん？え、何ですか？開かない。まだ元の席戻ってくださいよ。びっくりー。はい、ごめんなさい。あ、肋骨って書いてあるわ。全然読んでなかったんじゃん、じゃあテキスト。ん？全然読んでなかったんじゃん、じゃあテキスト。なんか言いづらいな。これで、火を止める。金の端を、あーで、何もしない。蓋を開ける。金の端下げる。はい、イブタの指輪、これを、あ、ごめんなさい。で、これを肋骨の中に戻すんですね。まあ、目はね、さすがにやばいもんな、今思うと。どこに？肋骨。はい、これで正解のはず。笑うな。これで、はい、強くします。いえ。これいいんじゃね？誰もいなかったる。誰が階段降りてくる音が聞こえる。何何何、急がないと。あっぶね。マジでやめて、急にそういうの。マジで感動したよな。黒猫さんいないの？で、これで、豚の指輪をつける。はい。はい、どうぞ。これは、ありがとう。どいたまー。じゃねー。はい、びっくりー。で、お。アンダーテールかな？なんかアンダーテールっぽくない？え？いい子なの？この子。もう絶対、あ、死んだんだなと思ったもん。な、何今の？誰が誰？なんか、可愛い人形がいっぱい。いや、人形持つわけないじゃん。黒猫さんは？黒猫さんは？わかんねえ。なんか謎解きだな。人形持ってみる？あ、わかった。ここに置いて。あー、わかったわかったわかった。それぞれの、色の台に移動させるんじゃないか、これ。一旦、こうして、こうして、これをこうして、これを緑を、こっちに移して、この赤い人形を、ここに移すと。そうだね。よし。はい、完璧。いや、こっち見んな。え？終わり？ロストっぽくない？いや、ここが最上階みたいだよ。え、玄関から一応。飲み口はジンジャーティーが置かれている。全部ダメ。あ、なんか最後っぽい。緑は鳥が食べる。緑の植物が鳥を塞いでいる。鳥、鳥じゃないや、なんか道を塞いでいる。
舐められている。なるほどね。なるほど、無理。真っ赤に何も見えない。じゃあ無理だ。戻ろう。キアナ、誰かあの子を愛してくださらないかしら。そうすれば、そうね。私たちの頭にできる粉を少しばかり分けて差し上げるのに。本当にイライラするってないわ。愛してるのに。あの子さえいなきゃ私たちはここらで一番美しいのに。ねえ。こういうやつはマジで嫌いなんだよな。あ、ただ全部太い目が生えてる。おほほ。お前、ちぎって、そのまま、一回燃やして、その後水につけて、ぶん殴ってやろうか、お前。もう一回ちぎるぞ、そのまま。何もそう落ちている。拾わないでしょ。拾う利点がない。なるほど。触ってみる？冷たいみたいな。いや、いいよ、血にじまなくて。いいよ、そこまでリアルにやらなくて、別に。まあまあまあ、別に、庭園だって。まあ僕、庭園って文字聞くと、モンストしか思い浮かばないんだよね。空中って、まあ僕やってないんですけど。むずすぎて。造花の花。この世で造花より嫌いな花はないわ。あ、美しい白い花、ごきげんよ。ごきげん。ごきげん。上手さ花たちという本がある。読む。彼女たちは美しく、そしておしゃべりである。彼女たちの特徴をここに記す。白い花はこの庭の中で一番美しい。雨に当たると不思議なことに花びらが光る。へえ、不思議だね。赤い花は物知りである。しかし彼女たちは常に嘘をつくので、会話の際には注意が必要で、嘘つくな。顔出しが正確に難がある。一番ゴミね。この花から取れる粉は人を殺しも生かしもする。高級な薬になる。へえ。真っ赤何も見えない。なるほど、んべり。薬を。これ何？鳥かご。様子を見る。力なく羽ばたいている。何これ。あ、赤い草。いや、もうなんていうか、思想にしか見えない。なんて喋ってんの？なんか何者かのうめき声が聞こえる。話しかけよう。薬、あんた薬持ってないか。持ってない。妻が書いた。死ね。おめえに渡す薬はね、そのままのとれじね、お前は。これも草か。草生えてますね。そこの見えない大きな穴がある。じゃあ無理だな。鳥持ってってみる？扉、硬くて開かない。じゃあ無理だな、ごめんね。頭蓋骨拾ってみるか。頭蓋骨を手に入れた。こいつらの薬が欲しいんだな、今。随分太い腕ね。白い花をぶっ飛ばさないように。あ、なんかある。びっくりー。魔女の日記読もう。女の子遊びに来た。昨日の、私のことですか？私のことですね、それは。あ、なんか書いてあるじゃん。花を殺せば、お前も死ぬ。なるほど、んべり。表です。マジでわかりません。今まではなんとなく、あ、なるほどねって感じはしてきたけど、ここに関しては何もわかりません。マジでね。お、花の殺し方は気に入ったの？聞きたーい。三つの方法の中には一つも正しい殺し方はない。花を殺すのはやめなさい。うるせえ。引きちぎる方法と引き抜く方法のうち少なくとも一つは正しい殺し方。引き抜く方法も手を折る方法もどちらも正しい殺し方。ん？三つの方法の中には一つも正しい殺し方はない。これあれだ。面接官とかがやってくるあのめんどくさいクイズみたいなやつだ。引き抜く方法も手折る方法もどちらも正しい殺し方。一つも正しい殺し方はない。もうこれが嘘。だから一つ正しいのがあるってこと。引きちぎる方法と引き抜く方法のうち一つも、少なくとも一つは正しい殺し方。だからこれが嘘で、どっちも間違ってるってことじゃない？だから、これも嘘。引き抜く方法も手折る方法もどちらも正しい殺し方。やべ、わかんねえ。
あ、これ引き抜くんじゃない？これ引き抜くんだ。わかった。引き抜く。うえぇ。え、自信満々だったのに？全然違うってこと？じゃあさ、もう手当たり次第行けば最強じゃん。もうぶっちゃけね。でも僕は、あと2択を絶対当てるよ。引きちぎる方法と引き抜く方法のうち。じゃあこれ、引きちぎる？あ、引き抜くんじゃねこれ。あ、さっき引き抜くでダメだったんだっけ？どっちがダメだったんだっけ？引き抜くがダメだったんだよね。あ、ごきげんよ。引きちぎる。さよなら。うえ三択を外し続ける男。ダメじゃん。手当たり次第になっちゃってんじゃん。ダメ。ダメだよ、これじゃあ。あ、受け入れようとしか言わない。手折る。ごめんなさい。うえーい。生き返った。さよならー。持っていこう。一応ね。殺してやったぞ、お前ら。聞こえた。あの子の醜い声。聞こえた。あはははははは。え、ああ、約束のものね、差し上げたよ。白灰色の粉。ま、次はお前らが死ぬ番だけどな。あ、なんかいる。あ、なんか可愛いな。この薬を、持ってる。はい。おい、それをごぜ。ああ、それをごぜ。鉄格子としてながら白灰色の粉を差し入れた。その粉を手に取った。ああ、なんてこって。あれがねえと繋いでんじゃねえかってなんだよ。あ、緩んでる。扉開けて。おー、飛んでっちゃった。そんなでかかった。なんだよ。吸えるもの。お前それ鼻から吸うんじゃねえだろうな。ちゃんと合法なやつだろうな、お前ちゃんとそれ。これ食べてったんだよね。待て。タイマーやめて。毒素発生中、色のない靴で入ること。色のない靴。読めるとこだけ読んでみようか。毒の兵士という本がある。あるところに兵士がいた。彼の国は滅んだが、彼はそのことに気づかず、さらには自分が死んだことにも気づかなかった。その兵士は死してもなお見張りを続けていた。定石の真ん中に立って、正面。待って、これ、しゃべるわ、さすがに。ごめんなさい。現代の技術を使います。すまんね。はい。サーセン。全クリ。正面右、左、正面右、左。ありがとうございます。一応ね、セーブしとこう。待ってね。真っ暗や、何も見えない。あ、ダメなんだ。これはダメでしょ。え、どこだ。待ってね。正面右左、正面右左。意味ねえじゃねえか。意味ねえじゃねえか。あ、こっちもいけるじゃん。なになに、怖い怖い。手を入れる。あ、入れちゃった普通に。頭蓋骨が入っていた。え、頭蓋骨手に入れすぎじゃない？水は頭蓋骨が封印している。いやいや、いた。あ、なにこれ。なんだこれ。レバーがある。引いてみる？何もわからない。正面。やべ、わかんねえ。待って、正面右左じゃない。これ左じゃん。
あー、わかったかも。この真ん中から正面右左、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 これを一回ここにステイ、これをちょっと待ってね、もう一回、正面右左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 、正面、正面の奥、これレバー押したら、レバー引いたらリセットされるみたいな、何も起こらない、うそん。これ頭蓋骨があと2個必要なんじゃない、多分そうだな。もっとない？もう何も入ってない。ケチだな。待って、水は頭蓋骨が封印してるってことは。あ、もう、なんかいるんだけど。え、こんなのいた？頭蓋骨を回収したいんですけど。あと調べてないところはどこでしょう？どこだろう？まず、ここに頭蓋骨を、待ってね。正面右、左、正面、ここに、右で置くんだな、多分。右向きで置く。なんだこれ。闇に隠した。闇に隠した。なんだあれ。闇ってことはここじゃね？入れない。ああ、毒素だもんな。あれとかいける？持ってこう。空き瓶。何の空き瓶かわかんねえけど。誰から何も入ってない。オッケー。というわけで、空き瓶をゲットしました。何ですかこれは。本当になんで、なんだか、何かわかりませんけど。何ですかこれは一体。飲みかけのジンジャーティーに空き瓶を入れる。ジンジャーティーに空き瓶入れるんじゃねえや。なんだそれは。お、花びらを瓶に入れる。で、で、でもね、分かってることは一つあるんだよな。白い花は光るんだよ。雨に当たると不思議なことに花びらが光る。雨。雨を降らせる方法があるんだな。で、多分、その雨が、違うな。外で雨が降るのかな？この部屋では降らないか、さすがに。部屋の中で雨が降るっておかしいもんな。ここで雨を降らせる方法が一つあるってことだ。一回ここで。入ってない。頭蓋骨が入ってる。なーんだ。ふざけんなと。ふざけるなと私は言いたい。なるほどね。毒素発生してる中でも、ちょっと一応セーブしとこう。怖いわ。毒素発生してる中でも探れるところは探れと。了解です。で、光ってないから分からんわ。で、正面右左ね、左に置くんだね。違う、ちょっと待って。頭蓋骨を左向きで、これでレバーを引くとなんと何かが起こるはず。え、水だ。ラッキー。わあ！いや、早い。いや、怖すぎだろ。よく避けた。え、なにこれ。お父さん死んだ。お父さん死んじゃった。お父さん蛇に食べられて死んじゃった。え？お前が殺した。うわぁ！違う、僕が殺したじゃなくて、殺したヘビであって。え、待って、これもしかして。うわぁ、あれまた受けなきゃいけないのか。マジかー、怖いよ、あれー。で、来るんだろ？来い！カモン！See you. See you again. あ、なに？やめてね。持ってこないでね。黒猫さーん。黒猫ヤマトの宅急便。なんかいるっけ？いないよね。
これでオタマジャクシに話しかけずに水入れる。これ光るんだな。瓶が光を放ち始めた。発光する瓶。すごいね。じゃあオタマジャクシ強く生きろ。これであとは何をするか大体予想はつくんだよな。で、これをここに持っていくと、なんと。いや、でも暗くね。いや、怖いよ。何も入ってない。え？怖い。怖い。やめて。何もしてない。本当に？なんだよ、この空間じゃ。何？絶対潰されるやつじゃね？違う？いや、暗すぎ。はい、びっくりした。貫通してった。ちょっと待って、追っかけられてる。一方通行？何が入ってる？持ってこう。翡翠のパイプ、お、いいね。なんだよ、おめえはや。びっくりさせんなよ。はい、びっくりしたよ。びっくりしたけど何か？どっから来たかもう覚えてないです。ちなみに。ここマリオ6。はい、びっくりしたー。はい。もう用ないっす。もう用ないっすよ。もういいよ。いけてる？なんか戻ってない？なんかこれ前進んでる？あっ！あっ！走って！あ、大丈夫？もうない？じゃあ。翡翠のパイプ。は？何ですか？あなたは。ふぅ。翡翠のパイプじゃあ、開けてみようか。閉じたね。すごい距離で閉じてったよ。ああ、くそ。はい、翡翠のパイプ。ほい。ほらや！パイプは何者かに拾い上げられた。これは。俺のだ。俺の。何者か牢屋の奥に消えていった。何？隣の牢屋から何者かが出ていこうとかした。なんで？何？せっかく隠しておいたのに。なんで？俺何もしないよ。もう何した僕。あ、待って、ここ、あ、鉄格子から甘い香りが漂ってくる。これじゃね？いや、もうなんもないっすか。あ、扉開ける。何？楽しいお菓子作り。病気の子を持つ親へ。薬物依存症。でも動いて読めそうにない。全部読めたよ。全部読めたよ。何かある、通る。何これ。赤い靴。血を流せ。え、薄汚れた裁縫道具や壊れた調理器具が乱雑に入っている。特に役に立ちそうなものはない。血を流せ。はい、首なくなったよ。何ですか？靴履かないの？って。セーブしたら開くよ。せかすなって、そんな。というわけで、靴を履いてみた。内側の外側も赤い一色で塗り込められて、気味の悪い靴。赤い靴を履いてみる？なんで？でもね、僕ね、なんとなく分かった。これさ、要はこの赤い靴で血ってことでしょ、多分。これさ、上の水で流せばいいんじゃね？天才じゃん。靴の血が洗い流されて透明な色が現れた。ガラスの靴を手に入れた。オタマジャクシ生きてる？死んだオタマジャクシが浮いてる。お前が殺した。
すげえな。僕も、あえ、あれどうすればいいの。あれも、くるーっていくのかな。あれもくるーっていくのかな、多分。だって、逃走ルートは各種の。こっち？あ、こっちでくるりですね。多分。もうびっくりさせないで。2回来るなんてわかんないじゃん。はい。水の綺麗だね。びっくりした。分かってたびっくりするわ。いや、もう来ないの？本当に？なんだ。あぶね、これすぐセーブ。で、ガラスの靴。あ、自動で使用される？本当に？え、本当に？え？色のない靴で通ること。いや、だからさ。え？え？毒の部屋を歩ける。わかった。オッケー。こういうこと？多分普通の靴じゃいけないってことでしょ。びっくりした。踏んじゃった。ごめん。これだ、ここか。え、待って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 。ギリギリいけるってこと？いや、いけないやん。ギリギリいけそうじゃね？違うかな？急げ急げ急げ。すいません。こっちでしょ？まっすぐ行けってこと？でも普通の癖じゃそもそもこの毒の上を歩けないって話なんじゃないの？違うかい？アバッキーを。はい、さよなら。だからまっすぐ行ってみろ。まっすぐなんかーい！あ、この上下りちゃった。あ、猫。いや、友達ってなんだろうね。僕にはリアルな友達がいないからわかんないっす。魔女の日記。彼女は殺さない。だって彼女は私をこの病気から救ってくれるから。私は彼女と友達になることにした。よかったじゃん。でも友達ってなんだろうねって言ってたよ。なんかいたけど。小さな瓶が入っている。取る。かわいい小瓶。魔女のバラを枯らすことができる薬。いいんすか？なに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 、なにこれ。人形の頭、拾ってみよう。は？いやいやいや、わからんやん。これを取って。え、人形の頭は取らない方がいいってことね。やめてね。目薬。いろんな薬があるってこと？ペケ薬。咳止めの薬とか。頭痛薬。止血剤？わかんない。え？皮膚炎に塗り薬。何かの骨が大量に、なんでだよ。薬はよ。法定消毒液。で、魔女のバラを枯らすことができる。あれ？毒がなくなってる。え？なんかこっちになんかいたよな、そういう。これ完全な罠ってこと？何も入ってない。何これ？首のない人形。え？じゃあこの人形。はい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 。汚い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 。キモいよ、キモいよ。だから、人形の、ちょっと待ってね。落ち着いて。これ、さあ。こうい、え？え？え？逃げるの？こっから。逃げようとしてみる？
やってみろ。いけるか？お、いけたー。なに、逃げれんの？え？体の組み合わせる。人形。なるほどね。怖い怖い怖い。え、なになに？裏には何も書かれてない。え、何も書かれてなくない？え、なに？怖いよ。あれ、黒猫さん。なんか言ってよ！あー、なるほどね。そういうことか。それ、いたね、人形。人形いた。ほー。一応、黒猫さんのとこ行っとく？僕はね、君がここから逃げられようが、この家に食われようが構わないんだけど、どちらかというとね、君に逃げてもらいたいなと思ってるんだよ。ま、死なないでよ。味方なの？お前魔女の猫じゃないだろうね。なんか魔女の危機にも黒猫がいるからな。降りてみる。え？降りてみよう。何？暗いよ。私の部屋までおいで。いいよ。ああ、明るくね。こんな明るかったっけ。え、あれ、黒猫さんじゃん。黒猫の違いがある。なるほど、魔女に殺されたのかな。これが魔女の部屋。魔女の日記。私は病気で死ぬ。だから、彼女の体をもらうことにした。あー、なんか僕、魔女の家のエンディングなんか、8年前に動画でなんか知ったんだよな。なんだっけ？彼女の体できることにした。いいよね。だって私たち友達だから、友達ってなんだろうねって黒猫さんが言ってたよね。私に体くれるよね。友達だから。だから、今日も遊びに来てくれたんでしょう。ね。ピオラちゃん。うわ、なに？あ、これ逃げるやつか。行くよ。ルートわかんないよ。え？行くよ。あ、意外と早い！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 待って！なんで！うわ、怖い！ちょっと待って！こっから？下はダメね？あ、でもルート覚えてるかな？早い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 ！どこだ？これ、ここか！違うやないかい！違うやないかい！いけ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 どこだ？どこだ？どこだ？ちょっと邪魔すんな！ちょっと邪魔すんな！ここだ！あ、開いた！逃げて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 。あ、もう、でも持ってこないよ、もう。魔女のバロン溶かすんだ。え、なにこれ。拾う。手紙を手に入れた。前半部分。スカートはポケット、あれ？前半部分だってよ。読もう。ビオラ、昨日はどなた悪かった。森の国には魔女が住んでいて迷い込んだ子供をさらうって昔から言われていてな。その友達の家が森の近くだって言うから心配になったんだよ。その達、エレンちゃんだっけ？その、え？エレンってなんか聞いたことあるよ。その子の家に。あれ、エレンってなんかメモみたいなの読まなかったっけ？これで、可愛い小瓶を。これで、溶かすことができると。
え、後半部分は？落ちてあるよね、多分。あれ？誰？一面出てきたんだけど。ビオラ。ああ、ビオラのお父さんか。ビオラなんだな。無事か。どこも怪我しないか。はあ、よかった。お前の帰りがあんまり遅いから森の中を探してたんだよ。とにかく、無事でよかった。ああ、帰ってきたし、早く家帰ろう。あ、お前まだいたんだ。なんだ。なんかビオラのお父さんなんかショットガンみたいなの持ってなかったっけ。待って、お父さん、すごいビオラ。お強っ。あ、肉た、あ、そういうダメージ通るんだ。え、し、あ、そういう感じ。アンダーテールみたいな消え方してたぞ。あー、アンダーテールとして戦闘終了時みたいな消え方してった。これクリア？あ、終わった。結局魔女の家 MV の MV は何て意味なの？これが伝説のフリーホラーゲームか。なるほどね。いやー、普通に怖かったし、なんか、なんて言うんだろう、謎解きもいい感じに難しかったな。え？あ、黒猫さんじゃん。あ、エンド？やっぱトゥルーエンドあるんだね。なにこの不穏な、やめて。まあ、とりあえずエンディングナンバーワン、まあ普通のエンド、ノーマルエンド、まあ、回収ってことで、トゥルーエンドがねあるんだよね。このゲームにハッピーありません。あれ、ハッピーないんだ。トゥルーエンド、魔女に追いかけられてる際、あ、じゃあ最後か。館1階の右上の部屋に入り、ナイフを入手したと、え？脳性武器で最後の逃走中にアイテム獲得して逃げ切る。あ、じゃあ無理だ。脳性武器では無理。魔女に追いかけられている際、館1階の右上の部屋、むずいな。とりあえずやってみるか。じゃあ、バッドエンド行きます。1階ね。これ何階？そもそも。はい。邪魔すんな。ここか。間違えた。はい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 。右、ここ？これか。多分これだな。いや、うまくね？いや、うまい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 。一発でいけたんだけど。え、攻略、テキスト見たけど地図は見てないからね。で、これでバッドエンドが見れると。いろ、あ、でもこれは見たよな。手紙。これで、可愛い小瓶で薬をかけると。で、ここで、あ、え、あれ、お父さんを、あ、これでエレンズナイス、ナイスじゃないや、ナイフで刺してぶっ飛ばすのか。やめて。え、何？え？え？しつこいな。は？お前強い。え、じゃあなんで今まで死んできたの？いつまで追いかけてくるの？もうすぐその体死んじゃうのに。返して？やだよ。
この体はどこも痛くない。そういうことか。あ、日記の真実がなんとなく見えてきたかも。一度は私にくれた体じゃない。友達だっつってね。どうして返す必要があるの？お前仮パクしてんじゃん。ねえ。ビオラちゃん。ああ！このビオラの格好したやつがエレンなんだ。エレン格好魔女なんだ。私のことがかわいそうだったんだよね。病気でベッドから動けなかった私のこと。で、父親からも、ま、母親からも愛されなかったんだ、この子は、エレンは。だから私の魔法で二人の体を交換したんだよね。お前、すげえな。さすが魔女だな。一日だけ？そんな約束したかな？うわ、ひでえ。こいつ、最悪じゃねえか。私の力で私のこと閉じ込めちゃったのにはびっくりしたけど、無駄だったね。ああ、そうなんだ。だって、私の家だよ。私が殺されるわけないじゃない。いや、なんかもうすんごい死んだ。もう100回ぐらい死んだ。あの家はずっと私を案内してくれたんだから。私はここから出られるようにね。あ、矢印とか確かにあったね。まだ死なないの？我ながらしぶといなぁ。あ、もしかして、お父さんのことが気がかりで死ねないのかな？あ、お母さんは？私、知ってるよ。ビオラちゃんのお父さん、二人だけの家族、あ、お母さんいないんだ。ビオラちゃんの記憶が体に残ってるんだ。優しそうな人だよね。お仕事は漁師さんかな？あ、だからショットガン。わざわざお手紙までくれていいお父さんだよね。自分がいなくなった後のことを心配してるんだね。え、世界支配されちゃうんじゃない？このエレンに。大丈夫。私がビオラちゃんの分まで愛してあげるよ。ビオラちゃんの分まで愛されてあげる。こいつ最低だな。だから、あ、ビオラ？ビオラなんだな。無事かどこも怪我しないか。うわー、そういうこと？お父さん、そういうこと？助けて、あーこれバッドエンドですわ。これバッドエンドですわ。こりゃあ、やばいね。俺はバッドエンドだね。え？うわ、笑ってる！うわ、ひでえ！エンドだ！救いはないんですか？ありません。ないんだ。やば、このゲーム。あ、黒猫。あ、消えた。あ、黒猫も消えた。うわー、これはバッドエンドですわー。でさ、僕がさ、その最後にさ、てかちょっと言ったさ、もう一つのエンドなんだけど、これが存在した気がするんだけど、噂でね、魔女の家のスタート画面っていうか、最初の画面、まあ、この画面じゃないんだけど、初めからでやった画面で1時間放置すると魔女が勝手に死ぬっていう噂を聞いたんだけど、これマジ？1時間放置するだけでクリアできるって聞いたんだけど、これマジ？もうそれだけ知ってるんだよね。やってみようかな。でも1時間って長えよな。ちょっと初めからやってみるわ。難易度エクストラ、え、まあ一応ノーマルで。じゃあ行きます。放ちます。開始。イブは7つかな。多いな。イブ7つマジ多くね。あ、黒猫消えた。黒猫消えたんだけど。そうそう、なんか怒るよ多分。マジ怖い。
アラームも鳴った。え、フェードアウトした。あバラが溶けた。ここから操作した方がいい感じ？あ、操作できないよ。あ、動けた。ごめん。全然、あ、そうだ。一回 OBS のマイク一回ミュートしてからだ。動けた。ごめん。あー、動けるわ、自由に。エンド。はい。っていうね。まあ、1時間かけて、みたいなのがこれですと。まあ、というわけで、これで魔女の異実況は一旦終わらせていただきます。というわけで、いや、素晴らしいゲームでした。まさか、あんな血圧が起こったなんてな。それじゃあ、ありがとうございました。